サイカです。ミーナです。アナです。桃色ワンダーランド始まりました。イエーイ、イエーイ。はい、今日はですね、なんと私が最近ハマっているこちらのマスクチェーンをみんなで作りたいと思います。ちなみにちょっとこのね、作り方は私の個人の YouTube チャンネルの方に開けているので、概要欄からぜひあのリンクに飛んでいただいて、作りたいなって方はぜひそちら見てください。はい、はいはい、一緒にねわちゃわちゃ作るっていう動画をこちらではお届けいたします。はい、はい、じゃ早速ね、結構ね見てみて、こんな感じでめっちゃ可愛い。やっぱ並んでるとこがいある。ビーズセットでございます。テンション上がる、テンション上がる。ここからみんな、うん、それぞれ好きなのを作っていくんですが、はい、どうする？最初にどうしたら、なんかこれ最初はしなきゃいけないんじゃないですか？セットしますね。こちらの、あの、テグス、うん、をあるんですけど、この端を2、3回ぐらい、なんていうんですか、豆結びっていうか、玉結びですね。玉結びって普通に結びとちゃうの？お、一緒ちゃう。これでしょ？このこういうやつでしょ？そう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 、同じ位置で、あの大きく。これね。これでしょ？その箱あってちょうだい。あ、はなちゃん言ったように確か紫混ぜると可愛い。こういう風にランダムにするか、左右対称にしてもいいし、こういう非対称にしてもいいと思う。決まりました。決まりました。みんな決まった？早くないですか？急いで。怖い。じゃこういうイニシャル入れても可愛いと思います。ね、え、花ちゃんテーマ何？え、テーマ、うん？どんな服にでも合わせられるよね。です。はい、万能ちゃんってことですね。はい、白黒モードかっこいい系。はい、はいはい、確かに白と黒ばっかり集めております。さかちゃんは？私は、うん、ちょっと今使ってる作ってるのが割と万能系のやつなので、ちょっとこのブルーをね、はなちゃんのニットみたいな色を入れて、触発されてるじゃん。ちょっとファッションの差し色的な感じでいきたいと思います。よ、はい、私は、うん、なんかキラキラしてな い, い確かにパールとか入ってますよ。かわいい。でちょっとねゴールドにあの紫混ぜてみて、うんうん、かわいい。早くない？どうですか？私まだ耳する。私同じぐらい。え、短い。あ、でもあれだね、こだわってるパターンだね。こだわってないけど遅い。どう2人？いや、もうあと2粒でいけます、うん、いける？もう2粒です。これで、あの金具をつけたら完成でございます。出来上がり。かわいい。気ができない。はい、では3人とも完成しました。できました。できました。どうかな。はなちゃんは白と黒。白と黒に緑がちょぼちょぼです。かわいい。花が入ってます。私はなんかアイボリーっぽいのに、うん、ゴールドとちょっと水色アクセントに海っぽい、うん、シルバーのお花を入れています。今日の服の差し色で海っぽい。はい、私は紫とゴールド系ぽいな。めっちゃぽいね。なんか淡い系の、うん、淡い系いい、ね、マスクにつけて首にかけて、でこの感じ。かわいい。かわいいです。確かに今日はマスクになってる。はい、でこう外してご飯食べるときもね、外して置けばぶら下がってますので、はい、いちいち置かなくていい。こんな感じです。嬉しい。どうだった？愛着が2人作ってみた。愛着が全然でしょ。愛おしいよね。愛おしい。確かに愛おしいよね、うん、これぜひぜひ。あの作り方はあの最初にも言ったんですけど、概要欄に私の個人の YouTube のリンク貼っておくので、ぜひ作りたいよって方はそちらを参考にしてみてください。はい、今日はこんな感じで、よろしいですか？はい、よろしいでしょうか？
また次回お会いいたしましょう。ありがとうございます。じゃあねー、バイバーイ。